ゆうじろうチャンネル、今日のお題は経営がうまくいく人の特徴です。経営がうまくいく、うん、今度はうまくいく人、そうそう、いかない人も言いましたよね。今度は逆なんですが、うまくいく人、うまくいく人の人は社長っていうことね。まあ社長さんですね、基本的にはうまくいってる会社の社長さん、うん、じゃあもう中小零細弱小家業の社長さんは、見ときなさいよと、はい、私が吠えますよっていうやつだね。今日はあのいい方だから、まあ今日もドテカナコプレゼンツなんで、はい、ちょっと自分の存在価値を上げに来ておりますんで、ね、今回は5つありますからね5つもあるんだ長いよ、はい、じゃあまあ、パート1とパート2ですね。そうですね、前編後編でまた分けていこうと思います。はい、はい、じゃあ今日はこのテーマでいってみよう。はい、こんにちは、板坂裕次郎です。はい、こんにちは、土手かな子です。まずはチャンネル登録からお願いします。ポチッと、はい、ありがとうございます。さあ、ということで経営がうまくいってる会社の社長さんの特徴ということなんですけれども、5つあります。まず1つ目、継続ができるというね、まあ、これはまあ裕次郎さんも今ブログセミナーずっとされていて、毎日ブログを書かれてまして、その中小零細弱小家業さんの社長さんたち、皆さん毎日ブログ書かれてますよね。これもそうですよね。だから継続ができる、うん、なるほど、うんうん、普通の社長は継続できんのじゃ。いや、だからその飽き性だったりとか、言ったことをちゃんと毎日毎日コツコツできんない。あ、うん、だからやっぱり社員の前で俺はこれやるからなみたいに言うんだけど、それ聞いてる社員からするとあれなんだろう、どうせできんだろうって思われたらちょっとアウトですよね。まあでも大概思うんじゃないんか絶対できんじゃろうみたいな、大きいこと言ったらそう思うかもしれないですけど、私はもう誰よりも早く一番に会社に来るぞみたいな、って言ってもちょっと12月の忘年会とかやったら、飲みすぎてね、たら、うん、いやいや大変なんで、わしも毎日毎日忘年会でって言い訳、うん、言い訳から入るそういう逆切れになるとか、そういうの良くないですね。まあそれは分かってはいるけど、うん、みたいな、うん、じゃあ最初から宣言しなきゃいいのにってなっちゃいますよね。だからまあやっぱり有言実行ということで、ちゃんとその言ったことが毎日というか、まあちゃんと継続ができる、それは1ヶ月とかじゃないですよ、もうずっと継続ができるっていう、何かできてる方っていうのはやっぱりちゃんとした方が多いかなって思います。なるほど、うん、はいはい、これ1個目、まず1個目ですね。続いて2つ目、素直な方。はあ、うん、なるほど。これはなんかバカ正直とかそういう意味じゃないです。何かあった時に人のアドバイスとか意見とかをちゃんとその受け入れる心の柔軟性がある人というか、一回ちゃんとそのみんなの言葉を耳に入れる、社員さんの意見だったりとか、そういうのを素直に受け入れることができる人、うん、なんかプライドばっかり高いんじゃなくて、うん、うんうん、まあでも社員が言うことって大概自分の身の保身から始まったことを言うじゃん。こういやいや、そんな社員さんもそんな人ばっかりじゃないですよ。できんかったらいけんけ、ちょっと数字目標は甘く言ってみるとか。ああ、はいはいはい、これいつまでにしますっていうのをちょっと先にしてみたりとか。そうそうそう、うん、だからそういうのを見ると、いやそれ全然いらんわみたいな。ああ、社長の立場としてはね。そうそう、できない目標に意味があるけ。ね。そうそう。例えばお前がじゃあ、今期頑張って1000万頑張りますとかって言っても、うんうんうん、1000万頑張りますというやつは絶対800万で終わるんや。ああ、1000万たどり着かない、うん、でもこれを3000万やりますって言ったやつは、言葉だけじゃなくてほんまに3000万やろうとするから、やり方をまず変えねえけんわけよ、うんうん、1000万の時と3000万の時だったら、ただやり方を変えるから、うんうん、結果は1500とか2000とかいくんや、はい、うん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 、だろ。だからその目標設定値が低いと、どうしてもそれは成果も低くなる、ね、ええー、
やっぱこうできない目標を掲げるということが、うん、だからもういやできませんよって、いやいやもうできんって言うなって、できることを考え、できることをって。ああ、なるほど、ね、どうじゃどうやったらその2000万できるんやって、うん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 、いやもしほんま2000万やろう思ったらこうせにはできませんってこうやったら、じゃあそうしてやって、はい、で見えとったで、やり方は見えとんだけど、やれええじゃない、うん、それでやれって、うん、それでやらしてみる、そう、うん、その方がよくない、まあ、まあそれはそうですね、ここまでって言ってここで終わるんであれば、ここを設定してここまで行くんであればさらに伸びてますもんね。だけど最初からもうどてかな子なんか絶対に口説けませんってから、うんうんうん、って思うか、絶対に落とします今週中にみたいな、ああはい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 、うん、って言うと、もうやり方が変わるじゃないか。そうですね、うん、だから、うん、絶対口説けませんっていうやつはなんかこうちょっとずつ話をして信頼を作ってって思うな、うんうん、絶対に今週中にやりますとかっていうやつはどうするか言ったら、もう金用意してくるけど、うん、これどうこれでこれで、はいはい、もう全然やり方が違う、そうそう違うよでお前もうそれなら、うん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 だからそういうことよ。だからね、なかなかこう社員にこう目標設定値をさすと低いに、はい、うん、低いこと言うけ、だからわしは目標はあのわしが作ると、うん、あとやり方を考えなさいみたい。ああ、会社としてのその目標はもう裕次郎さんが自ら作る、そうそう、だからここまで生かしたいからお前らどうするかを考えてくれなと、はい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 、来年の3月にまた新しい期が終わる、始まるやん、4月か、はい、うん、始まるけど、その時にはわしは今年は出すけね、お前らに、うん、こうこの数字をやりますからねって。おお、 BBA の方だったらお前じゃあお前 この数字だけどどうやってやるかお前考えてくれなって、うんうんうん、で日高は日高にこうなってこう考えてくれなみたいな、うんうんうん、でそれをみんなあの発表する会みたいなのを作ってへえやろうと思ってるけど、はい、3月にね、もうちょっと頭の中にこうプランができてる、うん、それをなんで今言うんですかいやいや早から言うとった方がいいよねあそういうのになるんやろみたいに思うじゃない。え、じゃあ私これあれですよ、3つ目の特徴として目標があるっていうのを言おうと思ったんですけど、じゃあもうこれはもう3つ目の特徴で言っちゃいましたね今。目標がある、さらに裕次郎さんで言うところで言うと、ちょっと思いよりもさらに上の目標をあえて立てておく、うんうん、そこに向かってみんなで走ることによって、うん、当初の目標より伸びることができるっていうね、うんうん、ことですよね、うんうん、うんうん、自分への目標もそういうふうにやってるってことですか。自分個人での目標っていうのがあるじゃないですか。ね、あんまりこう売り上げをなんぼにするとかっていうのはあんまり考えてない。数字ではない、うん、うんうん、人数で考えてる。あ、何人の人生を変えるんだみたいな。はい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 、うん、じゃあもうその数はもうちょっと莫大な数で想定して。いやでももしほんまにあの全国で1000人のポンコツアフ社長を救うって最初に決めとったんだけど、うん、10年で1000人にするみたいな、はい、だからこうやってブログを毎日書いたりする生徒が1000人になるみたいな、うん、を書いとったんだけど、まあとっくの昔に1000人超えとるよね。もそうですね、うん、もう何年も前に3000人超えてますもんね、うん、だってこの本出された時は2000人そうじゃな、うん、そうじゃな、で今も3000人がいってますからね、うん、そうだから、うん、数字を作るとどうしても早くそれはクリアするんだろうと思うね、うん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 、だからあんまりこの売り上げを何億にするとかよりはこう何人、あ、うん、っていう考え方かな。うん、それはまあでも人によってはそれが数字でもあっていいし、あ、そうそうそう、目標はどういう形でもいいってことですよね、うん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 、はい、ということでじゃあ続いてもう今3つ言ったので4つ目、あれこれパート1で終わらんじゃなくてパート1で終わるね、終わるね、これ4つ目はですね、あの男女関係もうまい、だから人間関係がうまいってことですね。
うん、まあ、男女関係がうまい、男女関係っていうのを限定したらちょっと変な話になっちゃいます。例えばできる会社の社長は、うん、やっぱりこう女あしらいも上手な、なんかやっぱり女性との付き合いも上手にされてると思います。やっぱお前なんかが、お前なんかがなんて、わ、この人なんかすっごい欲しいとか思うその言い方欲しいっていう言い方がちょっと気に入らないんですけど、したい、いや、ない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 、それはないんですって。あ、でもこの社長さん素敵だなって思う人とかっていうのはやっぱり頭がやっぱり切れる人が多いんですよ。まあ私は多分好きなタイプがそういうタイプなのであれなんですけど。切れる人ってどういう人なの？頭の回転がいい人、うん、うん、そのなんかインテリでとかそういうんじゃないですよ。なんかその空気を読める人、うん、私空気が読めない人が苦手なので、うんうん、ちゃんと場の空気を読めてなんかこう上手に盛り上げたりとか、まあ上手にこう接することができる人っていうのはやっぱりああ素敵だなって思う。 うーん、そういう人ってやっぱなんか自分のことばっか考えてなくてやっぱ人のことをちゃんと見れてるなとも思うし、うん、やっぱそうなの見ると欲しいって思うなんかの欲しいとかあんまないけど素敵だなって思います。ああしたいって思うどっちなんや、じゃあ分かった、じゃあ欲しいで欲しいなんじゃん、うん、へー、やっぱりそうなるとこうすぐこう席替えとかもしてからもうすぐ隣に行って、あ、まあ、なんかチャンスさえあれば隣行きたいですよね、やっぱり。おお、そう、うん、肉食かな子出ましたよで何欲しいっていう目で見るそれはない、それはないですけど、分からんようにする。あ、本当にいいなと思ったら分かるようにします。パッとマイク持ってるとかするの？いやいや、そんな品がないことはしないですよでも、あ、なんか好意があるんだろうなっていうのは全身で伝えますね、オーラで。おー、でもそれはもう相手は分かるだろう。うん、分かると思いますよ。で、それ分かってるのにもかかわらず次のアクション何も起こしてくれんやつ、あ、だったら多分興味がないんだろうなと思います。あ、うん、だって絶対に、あ、好印象だなと思ってこっちも好印象ですっていうのを伝えてったら男性の方っていうのは絶対動いてくださるので。じゃあ過去に動かんかったやつはおらん？あの、本当にいいなと思って向こうもいいなと思ってくださったら、うん、みんなちゃんと動いてくださいます。うわ、なんかすごいこうゾクゾクするな動いてくれるんだ、どうやって動く、動いてくれるか、どうやって動く、いやいや、なんか連絡先をとか、こっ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 、そういう動きじゃないですよ連絡先をとか、そのお食事をとかね、何かこうアクションを起こしてくれるっていうことですよ。そういう、そっちの動き、うん、そっちの動きですよ。こっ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 そんなのもう先の話ですからへうん、そうそう、なるほど、うん、まあ肉食かな子なんでねそんなことないですけど、まあ、男みたいなもんじゃけ私自身が男ですから、まあ、やり方が男よのじゃけ、はい、そうなの。そうですね、なんかこう可愛い女を装ったりするんじゃないの、私はもうすっごい興味ありますよみたいな。あ、そうですね、どっちかって私はもう結構、うん、分かりやすい、グイグイと、うん、おー、なるほどね、そうですね、うん、まあだからそういうやっぱりこう空気が読めるやつの方が仕事はできると、うんうんと思います。やっぱりポケーっとして人のことが見えてないっていうのはやっぱ現場でも人が見えてないんじゃないかなって。まあでも一長一短あるけ、例えば自分のこの研究しとることにしか興味がない社長とか思うし、あ、だったらもう一人でやった方がいいですよね。社員さんをまとめる力が多分、あ、で社員をまとめるとかじゃない、もうあの技術者、あ、そうですね、だから、ね、ただそのまとめる方の人もそこにおったらちょうどいい、うん、そうですね、多分それでバランスが取れるんだろうなって、うん、そういう人も絶対必要なものはあるじゃないですかね。私はもうそういう自分がそういう力がないのに、そういう人はもう逆になんかすごいなと思うし、うちにはほんま人にもらんの、そういう一つのことにぐわーっと邁進していけるやつ。でもどっちかというと日高さんがそっち系じゃないです、どっちかって言ったらもう徹底的にもうブワーってもう画面の中頭突っ込んできそうな感じがするんですけど、うん、まあ、どっちかったらですよ、この会社の中で言うと、うん、うん、まあ他のこと何にもできんもんの、そう、分かんないですけど、なんでお前は今何あのオンとオフを使い分けたいやいやいや、この間のなんか放送でからそういうのをちゃんとあの
わけ下手足りなくやるのがいいとか言うてね。でお前が見てもあいつを見てからほんまポンコツやなと思うこといっぱいあるけど。でも日高さんなんか私思った以上によく喋るし、うん、コミュニケーション結構しっかり取るんですよね。こいつはな、うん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 、お客さんともそうですけど、うん、だから私が勝手に想像してたイメージと違って、うん、上手だなと思います。なんか、うん、あの緩さをあえて出してるのか本当に緩いのか分かんないですけど、そのなんかその緩さがお客様は接しやすいのかなって、うん、なんかガッチガチより、うん、そうやな。まあうちなんかやったらわしとうちの生徒やったらもうどうしてもこう首根っこ噛まれとるけそうそうそう、わしにあんまり言えるけど、ね、その分をあの日高に甘えていくじゃん。そうそう、コンクリートとちょクッションみたいなね、うん、感じだからちょうどいいのかなって思いますけど。あ、なるほどね、うん、はい、バランスですよね。はい、はい、ということでじゃあ5つ目最後ですね。いっぱいあるね。即行動ができる人。おー、うーん、なるほど。まあこれも有言実行に近いんですけど、なんかこれをしようと思うんだって言って、あれいつやるのかなみたいな、みたいな人もたまにいる中で、うん、あれもうなんか1ヶ月も経ったのによくホームページパッと見たらもうやってるじゃんっていう、そういう方っていうのはやっぱりこう切り替えもすごい早いし、スパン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 上手に、うんうん、やってるなっていう印象です。まあ何かやる時に、うん、まずデータから集めてからみたいなんで、うん、そのまあわしはすごくリサーチはめっちゃ大事だと思っとるけ、うんうんうん、リサーチはするべきだと思うんだけど、うん、リサーチをするのに1ヶ月も2ヶ月もかかるぐらいだったら、もうとりあえずちょっとやってみるみたいな方が、こうな、こうリサーチをしょる間に自分の熱が冷めるのが分かるんよ。ああ、うんうん、だからもういっとけみたいな、モチベーションがある時にね。そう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 、うんうんうん、そこでガッといけたら、うん、でまたそういういろんな人にも話を聞いたりするとなるほどとか思うじゃん、うん、うん、だから、うん、そうじゃね、やっぱり即動ける行動力ですよね、うん、うんうん、まあね、行動力がある人の方がまあ儲かっとるだろうじゃんと思いますけどね、うん、まあ、一人よがりじゃない、ちゃんとしたね、うん、企画されたちゃんと目標がある行動力ですけど、うん、うん、なるほど、はい、ということで5つの特徴を言ってみました。皆さんの周りにいる経営がうまくいってる社長さん、この中でいくつ当てはまってるか、もう一回ちゃんと5つ言ってあげにゃ、はい、あの振り返りますよ今から、うん、はい、ということで私から見た経営がうまくいっている人の社長さんの特徴、うん、1つ目、継続ができる人、うん、2つ目、素直な人、うん、そして3つ目はちゃんと目標を持ってる人、そして4つ目、男女関係、人間関係がうまい人。うまいね、うまい、上手な人ですね、うん、空気が読める人ね、はい、うん、そして5つ目、最後です、行動力、即行動ができる人、うん、はい、この5つを取り上げてみました。なるほど、じゃあこの5つが、はい、まあ、あの彼女から見たあの儲かっとる経営者ってこうだろうなみたいなことなんよね、うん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 、はい、うん、そうです。なるほど、分かりました。はい、なのでまあ逆を言えばね、うまくいかないなと思うのは、こういううまくいかないなと思う社長さんはこの辺をちょっと意識してみたらいいかもしれないですよね。穴ガチ外れてないですよね。大丈夫、まあまあ外れてはない、うんうん、ただまあ、 あのそんなこと言い出したらもう全てよみたいな。それができたら苦労してないよ。そりゃそうです、それはそうなんです、うん、はい、はい、ということでじゃあ関連動画はこちらになります。はい、じゃあチャンネル登録こちらでお願いします。お願いします。はい、ということで以上です。またねー。